思い返してほしいんですけど、ランナーとしてよく走ってる人いるじゃないですか。あれ、おやめくださいってことですね。天皇皇后両陛下、皆様から見て右から左にご注意されるんですけど、このような形で走り出さないようにですね、アルファベットの P っていう書かれた車になりまして、アルファベット P っていうのが10分から15分後くらいにいますよっていう合図になります。になります。実際もこれぐらいのペース、実際もこのぐらいのペースなんで。ご協力のほどよろしくお願い申し上げます。もう間もなく車列の方参りますので、それまでの間お迎えするエネルギー食べといていただきますようお願い申し上げます。もう間もなく車列の方ご通過となりますが、それまでの間はしばらくお迎えいただくエネルギー食べてお待ちいただくようご協力のほどお願い申し上げます。よう見えるやん。な、酒しか小さいな。よう見える。な、酒とかそれで30秒。こういう感じやでよう見えるよね。あの車あれ赤い旗立ってる。取れた。よ、これ入れたね。ああ、ええな、それでも。今の人が、今慌ててる人が。お進みください。